続きまして、総合土砂管理の現状と今後の展望についてと題しまして、河川政策グループ柳畑徹より発表いたします。こちらの方も質問時間ありますので、発表中でも結構ですので、質問の方を入力いただければと思います。それでは柳畑さん、よろしくお願いします。はい、河川政策グループの柳畑です。本日は、令和2年度に、JICE が実施した、国土交通省発注業務における検討成果を踏まえ、総合土砂管理の現状と今後の展望についてと題して、発表いたします。本日の発表内容は、こちらの通りです。まず、総合土砂管理について、簡単に説明いたします。次に、総合土砂管理の現状と課題について述べた後、総合土砂管理の取り組み推進と今後の展望について述べます。こちらに示していますのは、総合土砂管理あるいは総合的な土砂管理とも言われますが、その概念を示した図になります。土砂に関わる課題の解決を図るため、流域の源頭部から海岸までの一貫した土砂の運動領域を流砂系という概念で捉え、流砂系を一貫して土砂の生産抑制と流出調整、ダム堆積土砂の適切な下流への還元、海岸浸食対策などの必要な対策を講じるものです。また流砂系はスライドの右に示しているように、山地領域、ダム領域、河道領域、海岸領域という4つの領域に区分されています。こちらには土砂に関わる主な課題を示しています。山地領域での土石流や地滑りによる災害の発生を防ぐために砂防堰堤が敷設される場合があり、この砂防堰堤敷設による下流への土砂供給低下により、河道領域での過小低下や海岸領域での海岸浸食などが生じることになります。先ほどの課題を解決するための総合土砂管理の取り組みの具体な事例を3例紹介いたします。こちらは下流への土砂移動の連続性を確保するために砂防堰堤を不透過型から透過型へ改良した事例です。次にダムの貯水池内への対策を抑制するとともに、ダム地点における土砂移動の連続性を確保するために土砂バイパスを整備した事例です。最後に、河道掘削土砂を関係機関や領域をまたいで連携し、浸食されている海岸の用品材料として活用した事例です。総合土砂管理は河川審議会総合土砂管理小委員会による流砂系の総合的な土砂管理に向けて報告が平成10年7月に出て以降、翌年の平成11年3月に流砂系総合土砂管理計画策定の手引き案が策定され、河川砂防技術基準においては平成16年3月の計画編の改定において総合土砂管理が新設され、また平成26年4月の調査編の改定時には総合的な土砂管理のための調査が新設されるなど、取り組み実施に対する整備が進められてきました。また手前味噌になりますが、 JICE では一昨年の3月にそれまでに蓄積された総合土砂に関する調査や計画策定に係る最新の技術的知見の反映と実務担当者における取り扱いやすさを念頭において総合土砂管理計画策定の手引き第 1.0 版を自主研究の成果として作成しているところです。平成10年以降、令和2年6月までに全国10地域において総合土砂管理計画が策定されるなど、
取り組みが進められていますが、全国における総合土砂管理の実施状況の把握は、総合土砂管理計画などが策定された流砂系にとどまっていることから、全国の現状を把握することとしました。業務を通じて、国土交通省水管理国土保全局砂防部保全課が実施した2つのアンケートから、総合土砂管理の取り組み状況を把握することとしました。令和2年3月から4月にかけて実施された全国の流砂系における課題認識と取り組み実施に関するアンケートは、土砂に関わる課題認識と取り組み実施状況の把握を目的としたもので、全国213地域から回答がありました。次に土砂に関わる課題を認識している135流砂系を対象として、総合土砂管理の取り組み状況の把握などを目的としたアンケートが令和2年9月に実施されました。アンケートの集計結果は JIS レポートをご参照いただくこととして、ここでは結果の紹介にとどめます。課題認識の状況は、課題を認識している地域が7割程度であることから、土砂に関わる課題を認識している割合は高いと思われます。また取り組み実施の状況においても、少なくとも一つの領域で取り組みを実施している地域が6割程度であることから、取り組みを実施している割合も高いと思われます。取り組み実施の課題認識との関係については、課題を認識している地域のほとんどで取り組みが実施されていましたが、複数領域で課題を認識し、領域を超えて総合土砂に取り組んでいる地域は全体の3割程度にとどまっていました。先に述べたように、土砂の問題はその原因影響が単独の領域に収まらないことが多いことを考慮すると、複数領域で取り組みを実施している地域の割合は高いとは言えない状況にあると思われます。検討体制構築においては、総合土砂管理の検討体制は単独機関や単独部署で実施している流砂系が7割程度でした。検討体制を他機関と連携しない、あるいはできない主な理由原因は、一級水系では顕在している課題が局所的であることと、二級水系では、取り組みの進め方を把握していないこととなっています。土砂管理を土砂動態を把握するためのデータ保有状況については、一級水系の約6割が検討対象とする領域の土砂動態を把握するための最低限のデータを保有しているのに対して、二級水系の約6割がデータ保有状況を把握できておらず、データ保有状況を把握できていない主な理由原因は、限られた予算の中での予算確保が困難なこととなっています。総合土砂管理の目標設定状況は、一級水系二級水系ともに7割程度の流砂系において関係者間で共有する目標が設定されていませんでした。関係者間で共有する目標が設定されていない主な理由原因は、一級水系では認識している課題への対応を検討中であること、二級水系では目標設定について検討議論する環境が整っていないこととなっています。総合土砂管理のための対策事業の実施状況は、一級水系二級水系ともに7割程度の流砂系において未実施でした。総合土砂管理のための対策事業を実施できない主な理由原因は、対策の手法を把握できていないこととなっています。またこれらのアンケート回答から、アンケート設問作成時に設定した取り組み段階判定条件に基づき取り組みの進捗状況を把握したところ、土砂に関する課題を認識していても検討体制の構築やモニタリングの実施など
具体的な総合土砂管理に関する行動を起こす以前の段階である取り組み着手前に位置する流砂系が全体の約8割と高い割合にあることが分かりました。ここで取り組み段階とは総合土砂管理の取り組み進捗や関係者間の認識共有の程度に応じて先に触れました総合土砂管理計画策定の手引きの中の総合土砂管理計画の基本方針に示されている各段階に対応しているものになります。これまで見てきたように国土交通省が実施した2つのアンケートから得られた総合土砂管理の取り組み状況は総合土砂管理に取り組んでいる流砂系は全体の1割程度であることと土砂に関する課題を認識している流砂系であっても総合土砂管理の取り組みを進める際に必要な連携体制の構築、土砂動態の調査モニタリング、土砂管理目標設定、対策やモニタリングの施行などの検討や取り組み内容の具体的な方法を把握できていない場合が多く、取り組み着手前に位置している流砂系が約8割と高い割合にあることが分かりました。そこで、検討着手時や本格運用時における総合土砂管理の取り組み推進のための課題を抽出しました。こちらが抽出した課題になります。検討着手時の課題としては、総合土砂管理の取り組みの必要性が分からない、基本データが不足している、モニタリング調査の実施方法が分からない、他の領域や関係機関との連携体制構築の仕方が分からないといったもの。本格運用時の課題としては、モニタリング調査の施行や継続ができない、流砂系全体の構造、メカニズムの解明のやり方が分からない、対応や対策といった取り組みの実施方法が分からない、計画策定や目標設定ができないといったものでした。先ほどの取り組み推進のための課題を解消するためには、各流砂系が自身の現状を的確に把握した上で、次なる施策を検討、実施していくことが必要であると考えられます。そのための対応として、先行する事例を参考に、自身の現状を把握する方法や取り組みの進め方を提示すること、具体的で実施時における負担の少ない取り組み内容を提示すること、モニタリングや対策の事例を紹介することといったポイントを整理し、令和2年度においては、総合土砂管理計画策定に向けた取り組みの進め方、総合土砂管理計画に関する取り組み事例集、総合土砂管理に関する参考文献リストを主な取り組み支援策として作成しました。本発表では、1と2について簡単に内容を紹介いたします。総合土砂管理計画策定に向けた取り組みの進め方は、総合土砂管理の取り組みが先行している流砂系の事例を参考として、流砂系の特徴を踏まえて取りまとめたものです。先に触れました総合土砂管理計画策定の手引き第 1.0 版では、総合土砂管理計画策定に向けた取り組みの進め方について、総合土砂管理計画を策定した後に、対策立案やモニタリング計画立案を実施し、その計画を実行していくという、俯瞰的な概念のフローが示されていますが、流砂系によっては総合土砂管理の取り組みの進め方が異なっていることから、流砂系が我がこととして取り組みの進め方を把握してもらうために、取り組みロードマップを類型化することとしました。まず1つ目が、こちらに黒色で示すように、総合土砂管理計画を策定した後に、対策立案やモニタリング計画立案を実施し、その計画を実施していくという手引きと同じ進め方の計画策定実行を主体とした取り組みである標準型。
次に赤色で示している総合土砂管理計画策定前に施設対策の立案実施を行い、モニタリングによる対策効果を踏まえて総合土砂管理計画を策定するという対策選考を主体とした取り組みである対策選考型、最後にモニタリング実施結果から個別対策計画を立案し、その効果を踏まえて総合土砂管理計画を策定するというモニタリング選考を主体とした取り組みであるモニタリング選考型の3つの類型数を作成し、ロードマップは取り組みを実施していく場合のフローと取り組み進め方や検討調整事項といった留意点を類型ごとに取り組みの各段階に取りまとめています。こちらに総合土砂管理計画策定の取り組みロードマップのポイントを示しています。基本的な留意点は先ほどご覧いただいた3つの類型とも共通ですが、手引きに示されている取り組みフローの流砂系の現状と課題の把握段階における部分的あるいは試行的に実施する施設対策またはモニタリングの位置づけや目的実施結果の活用を明確にするとともに、計画策定後に本格的に実施する施設対策やモニタリングとは位置づけが異なることに留意する必要があります。総合土砂管理に関する取り組み事例集は、総合土砂管理の取り組みが成功している流砂系への取り組み事例を他の流砂系における参考資料とするために、検討着手時や本格運用時の課題について参考となる18事例を抽出し、課題取り組みの概要策定、推進のポイント出典を取りまとめたものです。例としてこちらには中川流砂系における検討着手時課題の基本データの不足に対する取り組み事例を掲載しています。中川流砂系における総合土砂管理はモニタリングを先行する取り組みを実施することとし、モニタリングを進めていく中で土砂管理上の課題と要因を把握して情報知見を蓄積していくことにより、各流域の技術的知見の蓄積や対策方法の確立の状況に応じて順応的管理および戦略的管理への移行が可能となった領域から順次土砂管理の高度化を図るとしています。次にこちらには宮崎県の耳川流砂系における検討着手時課題の他の領域関係機関との連携体制構築および本格運用時課題の計画策定目標設定に対する取り組み事例を掲載しています。検討着手時課題の他の領域関係機関との連携体制構築では、行政機関内にとどまらず流域住民や学識者ダム管理者と連携共同した委員会を設立するとともに、領域ごとにワーキンググループを立ち上げて自ら設定した目標に対する評価改善を提案しています。また本格運用時課題の計画策定目標設定では、委員会やワーキンググループによる主体的な目標設定により発展的に継続可能な評価システムを稼働しやすくしています。取り組み事例の最後は中川流砂系における本格運用時課題の計画策定目標設定に対する取り組み事例を掲載しています。土砂還元による砂礫供給のインパクトにより過小高、過小材料、瀬、淵などの物理環境や鮎をはじめとする魚類、陸上昆虫、景観などの河川環境のレスポンスが考えられますが、これらのレスポンスを定量的に評価するために、物理環境と魚類の生息空間に関する分析について瀬、淵を構成する流速、水深に着目した検討が実施されています。ここに示している図は水域標高が計測可能なグリーンレーザー光を用いた
ALB 測量のデータなどを利用した中流域の平面二次元流境解析の算出結果を流速推進データとして設定し、アユの生息空間を評価したものになります。今後総合土砂管理の取り組みを推進していくためには、各流砂系が取り組みを具体的に進めていくことが求められていると考えているところです。各流砂系が取り組みを具体的に進めていくためには、先に述べたように、各流砂系が自身の現状を的確に把握した上で次なる施策を検討実施するための支援が必要であると考えられます。そのためにも取り組み支援策の内容充実を引き続き図っていかなければならないと考えています。 JICE ではこれまで培ってきた総合土砂管理に関する経験知見を活用し、今後も取り組み支援策の検討を通じて総合土砂管理の取り組み推進に助力していく所存です。先ほど紹介しました取り組み支援策は、他の検討内容と合わせて国土交通省のホームページに掲載されており、どなたでも参照可能な状態になっております。また本発表内で何度か触れました総合土砂管理計画策定の手引き第 1.0 版は JICE ホームページで無償公開しておりますので、こちらもご参照いただければ幸いです。以上で発表を終わります。ありがとうございました。はい、柳畑さん、どうもありがとうございました。それでは質疑応答の時間の方に移らせていただきたいと思います。それではですね、コメントがまず届いていますのでご紹介したいと思います。匿名希望の方ですが、水系の中においても複数の利害関係者や管理者が異なる問題を異なる問題が大きい現状は大きく変わっていないように感じました。さらに河口から海岸に出ても沿岸方向の氷砂の連続性と管理者が縦割りの関係は河川内と同じ問題がありますと。あとはですね、対策として総合土砂管理計画に向けたロードマップが示されましたが、難しい問題ではあるもののタイムスケジュールも合わせて明らかにしていくことが重要ではないでしょうかというようなコメントがありました。はい、ありがとうございます。今後の検討に生かしていきたいと思います。はい、わかりました。それではですね、続きまして元永様から、ご質問をいただいております。総合土砂管理では土砂の量の把握が重要と思います。総合土砂管理、アンケートにおいてモニタリング方法がわからないというご意見があったとのご説明でしたが、土砂の量の把握方法、観測方法は統一した手法が確立、統一した手法や確立された手法はあるのでしょうかというご質問です。はい、ご質問ありがとうございます。私が認識している限りにおいては、そのような統一された測定方法っていうのは現状ないというふうに今思っています。で、後半にご紹介させていただきました取り組み事例集の中に、その計測方法等の事例も入っておりますので、数例ですけれども、そちらの方をご参照いただければありがたいと思います。あとは続きまして匿名希望でございますが、冒頭の方で、単独の、領域で対策に取り組んでいるけれども複数の領域で取り組んでいないところが、複数の領域で取り組んでいないというところも多くあるという話でしたけれども、それは、そもそも複数領域で課題がないのか、それとも課題があるのに複数領域では取り組んでいないということなのか、もしそうであるならば、何が課題でそういうことになっているのかというのを教えていただきたいということです。はい、まず前半のご質問ですけれども、
複数の領域で取り組みは実施されていないのは、その単独領域でのみ課題があるということではなくて、複数の領域で課題があるけれども、単独の領域でしか取り組みが実施されていないというものをケースしております。でその複数の領域で取り組みが実施されていない原因理由としては、発表の中でも報告させていただきましたけれども、異なる機関管理者が、同じ場に集まって、協議しなきゃいけないんですけれども、その協議するためのですね、環境の整備の仕方であるとか、そういったところの、実施について少しハードルが高いというかやり方がわからないといったところが今現状ですので、そういったところを含めてですね、異なる行政機関であるとか、あと施設管理者ですね、民間含めて、そういったところとの連携の仕方というようなところは、やり方を複数皆さんに提示していく必要があるのかなというふうに考えているところです。はい、ありがとうございます。他にご質問等ございますでしょうか。なければですね、質疑応答の方は以上で終わらせていただきたいと思います。以上で柳畑主任研究員の発表を終わらせていただきます。柳畑さん、どうもありがとうございました。